トス。激しいタックルです。ドリブルで進んでいます。いい位置です。ここはレフェリーがファールの笛。危ない場所でのフリーキックです。リードを奪うチャンスです。ポストに当たって決まった。壁越しに決めてきましたね。ゴールの内側に向けて緩やかに曲がっていっています。この軌道はキーパーも反応できないでしょう。